こちら高松市宮脇町です。こちら道が冠水して水位が、足首の高さまで来ています。高松市では昨日の降り始めからの雨量が172ミリを観測するなど各地で大雨となりました。坂出市では風に煽られて転倒した90代の男性が軽い怪我をしたほか、佐貫市三川町では空き家1棟が倒壊しました。また昨日は交通機関も大幅に乱れました。今日はフェリーの一部が欠航したほか、空の便は午後も高松と羽田を結ぶ2便の欠航が決まっていますが、その他は始発から平常通り運転しています。